リボンチャンネル。コンプレックスのせいで恋ができない私には、ほら、あと1センチだ。キスしてほしいんだろ。してって言えよ。してください。妄想だけが唯一の楽しみ。でも時々がピークになっちゃうと。いい子だな。はい。ダメ、ごめん、もう妄想やめたから。待って、ダメー。あー、なんか出る。またやっちゃった。これが、はい、私の最大のコンプレックス。もう一回絆創膏貼らなきゃ。この変なものが初めて出てきたのは小学5年生の時。好きな人に告白しようとして、あのね、好き。うわ、なんだそれ、気持ち悪い。なにこれ。慌てて帰ってお母さんたちに話したら、あら、つぼみにも出たのね。ママも思春期にドキドキキュンってしちゃうと出たの。大人になったら治るから大丈夫よ。パパとの誓いのキスで消えたわ。ニキビみたいなもんだろ。名前はニッキーで決まりだな。そんなの、はい、そうですか、なんて理解できるわけもなく、次の日から地獄の日々。聞いた、つぼみちゃんの。怖いし無視しよう。近寄ってくんなよ。人前でドキドキしないように、かっこいい人も見ないように気をつけてたけど。花桃さんの噂知ってる？ああ、おなしょうのやつに聞いた。あいつに好かれると変な病気うつるって。やべえよな、怖。うん、もう私は誰かを好きになったらダメだ。だってこんなの誰も受け入れるわけないって。よし、これでオッケー。だからこうして毎日自分自身に蓋をする。けど大丈夫。つぼみ、お弁当忘れてる。お、ありがとう。行ってきます。私には妄想があるから。妄想内で結婚も出産もしちゃったもんね。恋なんかしなくたって平気。ねえ、帰り北中寄らない？制服見せに。行く行く。先生たち元気かな。腹減った。交番行ってどこだっけ。お前まだ覚えてねえのかよ。うるせえな、入学してまだ1週間だろ。ポツン。まだ誰とも話せてない。仕方ないよね。私のことを知らないところがいいって言って遠い高校を選んだんだし。私はこうしてひそやかに生きて。花桃さん。はい。一緒にお弁当食べない？私ねね。私リリー。行くべきかな、誘ってくれてるんだし。昼だけ屋上空いてるっぽいよ。ついでにさ、3年の教室見に行こうよ。腰抜かすくらいどちゃくそなイケメンいるんだって。写真撮ってホーム画面にするといいことあるとか。ごめんなさい、私は遠慮します。え、はあ、大人数の方が良かったのにな。てか花桃さんってなんでいつも絆創膏してんだろう。さあ、中二病？これでいいの。ちょっとでも危険なことは避けて、みんなにバレないようにしないと。はあ、危なかった。
腰抜かすほどって私なら一発で出ちゃう。ジャニーズもずっと見てこなかったし、免疫力ゼロだよ。ジョニーズです。あー、ダメ、絶対。いただきます。今頃みんなで楽しくお弁当食べて、3年生のかっこいい人見てドキドキして、恋の話して、私もこのコンプレックスさえなかったら。バイバーイ、またね。はあ、早く帰って妄想して楽しもう。先生バイバイ。年下 OK になったら言ってね。うるせえ。あれは校内一のイケメン先生、こっちに来る。まずい。裏門から出よう。大丈夫なの？お前。かっこいい。待って。ダメ。押さえて。大丈夫です。助けてもらってこんなもの出すわけには。頭打ってねえの？逃げてた。なんで？私らマジなのに。そういうの言う女無理っつってんじゃん。ひどい。んなことより、なんかすげえもん見たんだけど。何？教えてよ。絶対言いふらされる。キモいやつ見た。何？誰？みんなにバラされ。動画を見てくれて